能登の釣りに能登の大海川で渓流釣り。中流に良さそうなポイントがあったので試し釣りをしてみました。降りてみると魚が飛ぶのが見えた。今日はね、大海川でヤマメをゲットしました。結構ね、いいサイズのヤマメなんですよ。20センチ、いい感じですね。ヤマメです。今からこのヤマメをリリースします。綺麗なヤマメですね。逃げていく。逃げていった。弱ったな。さて、逃がしてあげようかな。ヤマメで3匹目ですね、今日。よいしょ。ナイスです。やっぱいたんだね。いないかと思った。今からリリースします。リリースです。綺麗なヤマメだね。
岩野さんです。テンカラで攻めてみました。ここは大滝です。ちっちゃいヤマメが釣れました。大海川です。この後、まさかの40センチの大岩名です。体高も高くて、多分下のダムから上がってきた岩名ですね。見えました。大岩名ですね。